日本の政治や社会制度に関する様々な提言が示されています。まず国体や伝統文化の保護に関して、皇室典範の改正が挙げられています。これは宮家と旧宮家の間での養子縁組を可能にするもので、皇位継承問題への一つの対応策と考えられます。また、名古屋城天守閣の木造復元完遂も挙げられており、日本の伝統的建築様式の保存と観光資源としての活用を意図していると思われます。LGBT 理解増進法の改正、特に児童への教育に関する条文の削除も提案されています。これは性的マイノリティへの理解と、伝統的な家族観や正規範との調和を図ろうとする意図が読み取れます。安全保障面では、憲法9条の改正や自衛隊法の改正など、より積極的な防衛体制の構築を目指す提案が多く見られます。特に在外邦人や日本協力者の救助を可能にする法改正は、近年の国際情勢の変化を反映したものと言えるでしょう。海上保安庁法の改正も提案されており、これは尖閣諸島周辺での中国公船の活動増加などを念頭に置いたものと考えられます。スパイ防止法の制定や諜報専門機関の設置も挙げられており、国家安全保障上の情報収集保護体制の強化を意図しています。防衛研究への助成促進や防衛産業への政府投資の促進は、日本の防衛力の質的向上と国内防衛産業の育成を目指すものでしょう。外国勢力による不動産買収の禁止は、安全保障上重要な土地や施設の保護を意図していると考えられます。北朝鮮拉致問題解決のための国内協力者への制裁強化や、日本版台湾関係法の制定なども提案されており、これらは近隣諸国との関係改善や地域の安定化を目指すものと言えるでしょう。経済面では、消費税の段階的引き下げや地方税の減税、ガソリン税の減税など、国民の税負担軽減を目指す提案が多く見られます。特に、名古屋モデルを参考にした地方税減税の全国展開は、地方活性化策としても注目されるところです。また、二分二乗制の導入検討も挙げられており、これは世帯単位での課税を可能にし、専業主婦世帯などの税負担を軽減する効果が期待されます。外交面では、自由や民主主義、人権などの価値観を共有する国々との連携強化が提唱されています。特に中国や北朝鮮を念頭に置いた人権問題への取り組みが強調されており、日本版ウイグル人権法や強制労働防止法の制定なども提案されています。政治家の待遇に関しては、国会議員の歳費や地方議員の報酬を一般国民並みに引き下げる案が示されています。これは政治家と国民との乖離を縮小し、より国民の声に寄り添った政治を実現することを目指すものと考えられます。政党交付金の半減や資金管理団体の世襲見直しも提案されており、政治資金の透明化や世襲政治の是正を図る意図が読み取れます。移民政策については、入管難民法の改正や経営ビザの見直し、特定技能2号の拡大や家族帯同に関する政府方針の再考などが挙げられています。これらは急速な人口減少に直面する日本社会において、外国人労働者の受け入れと管理をどのように行うかという課題への対応策と言えるでしょう。健康保険法の改正により外国人の健康保険を別立てにする案も示されており、社会保障制度の持続可能性と公平性の確保を意図していると考えられます。エネルギー政策では、再生可能エネルギー賦課金の廃止や、エネルギー分野への外国資本参入禁止などが提案されています。これらは国内のエネルギー安全保障強化と電力コスト低減を目指すものでしょう。また、日本の優れた火力発電技術の有効活用も挙げられており、環境負荷低減と安定的な電力供給の両立を図る狙いがあると思われます。電気自動車への補助金廃止案は、日本の自動車産業の国際競争力維持を意図したものと考えられます。農林水産業については、行政の抜本的見直しが提案されています。就業人口の増大や増産、国内産品の消費促進などが挙げられており、食料自給率の向上や地方経済の活性化を目指すものと言えるでしょう。教育分野では、思春期の自殺対策として公立高校入試廃止の検討が提案されています。これは受験競争による心理的負担の軽減を図るものと考えられます。教科書検定制度の見直しや内申書の廃止、キャリア教育の拡充なども挙げられており、より自由で多様な教育の実現を目指す意図が読み取れます。少子化による大学余りへの対応として、大学への補助金削減と統廃合促進が提案されています。これは高等教育の質の維持と財政負担の軽減を図るものでしょう。留学生制度の見直しは、安全保障の観点から出身国を厳選する案が示されており、機密情報や先端技術の流出防止を意図していると考えられます。男女共同参画政策に関する支出の見直しも提案されており、これは政策の費用対効果や実効性の再検討を求めるものと言えるでしょう。最後に、
出産育児一時金の引き上げや共同親権制度の導入なども挙げられています。これらは少子化対策や子育て支援の強化、離婚後の子供の福祉向上などを目指すものと考えられます。以上、多岐にわたる政策提言が示されており、日本の社会や制度の様々な側面での改革を目指す意図が読み取れます。これらの提案の実現可能性や具体的な影響については、さらなる詳細な検討と議論が必要となるでしょう。